で次の期限が4ヶ月以内の準確定申告ですね。これは何かというと、毎年確定申告をしていた方が亡くなった場合というふうにイメージをしていただけるといいかなと思います。年金だけという方は年金から勝手に税金って天引きされていると思いますので、特に毎年税務署に行ったりしてないと思うんですけれども、毎年税金払ってた方ですね。例えば年金の他に不動産の収入があったりですとか、あとはどこかの会社の株を持っていてたくさん配当があるとかですね、あとは事業をされていて事業収入があるとか、そういった場合にはこの準確定申告っていうのが必要になります。イメージは普通のやられている確定申告と一緒で、期限だけが違うというイメージですね。で最後10ヶ月以内に相続税の申告をしなきゃいけないということになります。ちなみに相続税の申告は全員が全員しなきゃいけないわけではなくって、数字を言いますけれども、財産の全部の合計が3000万円足す法定相続人×600万円ですね、という金額を超えなければそもそも相続税の申告は必要ないということになります。一応書いておきますね。法定相続これをもし全財産が超えていれば相続税の申告が必要ですし、超えてなければいらないよっていうことになりますので、基礎控除額なんて言いますけどね、これを一つ覚えておいていただけるといいかなと。